遅くにこんなにたくさん集まっていただき本当にありがとうございます。帰ってきました。本当にテレビの前でも現地でもたくさんの人が応援してくださって、何度も何度も辛い試合はあったんですけども、本当に皆さんに背中を押していただいて最後の最後まで戦うことができました。本当に感謝しております。本当にありがとうございました。メダルを取った中では最下位なので、目には上がいるということをしっかりとみんなで感じて、これからももっともっと強くなっていって北見市を盛り上げていけるように頑張りますので、引き続き応援よろしくお願いします。本当にありがとうございました。皆さんこんばんは。こんなにたくさんの人が集まっていただいて本当に疲れもぶっ飛ぶぐらい嬉しいです。ゆうみちゃんかわいい。ありがとうございます。本当に皆さんの声援は現地にも届いていましたし、本当にここまでの方々がこんなに私たちを応援していることが本当に嬉しいです。これからも4年に一度のスポーツなら、ならないように、私たちもどんどん強くなり続けるので、皆さんもこれからも引き続き応援よろしくお願いします。はい、またすみません。皆さん夜遅くにお集まりいただきありがとうございます。吉田千奈美です。千奈美ちゃん、はい。平昌オリンピック女子カーリング、そしてカーリング界としても、そして冬季オリンピックのチームスポーツとしても初めてのメダルを取って帰ってくることができました。はい。マリちゃんがこの町からこの町でゼロから作ったこのチームで、私たちはオリンピックのメダリストになるということを多分最初は誰も思い描けていなかったかもしれないんですけれども、このチームで集まって、そして元祖ロコ・ソラーレ、茜ちゃん、山口さんがいる頃から少しずつ積み上げて、そしてこのメンバーが集まって誰も口にはできなかったんですけれども、オリンピックのメダリストになるっていう夢が私たちの目標になって、そしてその目標をピョンチャンで現実にすることができました。北見市の皆さん、そしてずっとずっと応援してくださってる皆さんが、私たちの夢を自分たちの夢だよというふうに言って応援してくれて、本当に心強かったです。諦めなくて本当に良かったなと思いました。家族にはすごく迷惑もかけましたし、辛い時は友達が支えてくれて今ここに立ってるんだなというふうに思っています。これからももっと強くなって、自分たちの限界を超えていこうと思っているので、温かく応援していただけたら嬉しいです。本当に本当にありがとうございました。